キャンドゥ、これ買うべき。韓国のダイソーで見つけてからめちゃくちゃ愛用してるこれ。韓国に行かなきゃ買えないから紹介諦めてた。でも、ついに見つけてしまった。キャンドゥで。先端にメラミンスポンジが挟めて、触りたくないところもブラシ感覚でゴシゴシできるこの商品。キャンドゥとほぼ同じでした。だけど、キャンドゥの方がフックがついてて便利そうだった。ちなみに韓国ダイソーの方はヘラになってるよ。メラミンスポンジ愛用者さんにシェアして教えてあげてね。